毎月パッチ一人で買うね。そう。そらんならいいんやけどさ、パッチ一人で。失敗するもん。何かできるんじゃないのかっていうことが分かるかもしれない。力強く持っているから、サポートするのがいいですね。ここもつく。ここもつく。全部。Bên trong ở đây các cái xăng hay Shigoto Kogwai 変態ね。変態、変態。bỏ tay センさん、一人、ノーヘイダー、時々。あ、時々。そう私毎日5回しますね。5回こうやってね。たまに左手使いますね。センチュリーセンプリー。そう。覚えた？センプリー。センプリー。センプリー。覚えた。教えたもん俺。この前ユキがさ、なんか教えた。駅弁。thật vậy いや、駅弁は。駅弁。やってくださいね、奥さん。